台風7号が直撃したお盆休みは外出を控える人が多く、鉄道の利用者数が伸び悩みました。 JR グループ6社が発表したお盆期間の新幹線と在来線特急の利用者数は935万5000人で、去年より 37% 増えましたが、コロナ前の2018年と比べると8割強にとどまりました。新幹線の予約はコロナ前の9割を超えていましたが、台風の影響で計画運休などもあり、実際の利用者は伸び悩みました。一方で JR 東日本によりますと、成田エクスプレスの利用は去年の4倍近くに伸びていて、インバウンドの順調な回復が見られるということです。